どうも、太郎チャンネルの太郎と、もんだねそれと、準レギュラーの太郎です。出題お願いします。はい、今日は何やるかと言いますと、ジオブレイク70絞りで試合をしてみよう。来た。ということで、今回はこちら持ってきましたので、全員ジオブレイク70の、まあ、新色で、はい、今日は試合をしていただきます。はい、美穂とはもう70使ってる。まあ、僕は S で、僕 V で。V でいきます。あと何があるんですか。 S と VS があります。残りもんで。じゃあ S? S にしましょうか。じゃあ VS で。あー、グリップ合わないわ。うるせえ。グリップ合わないわ。すぐ文句言う。グリップ合わない。では早速やっていきましょう。せーの、レッツゴー。あゆ太郎チャンネル。Okay.
ゆたろうチャンネル。あたしたあたした、どうでした、ジオブレイク70の使い心地は。めちゃくちゃ打ちやすいっす。打ちやすかった。打ちやすい。なんか微妙な顔して。結構合わないっす。普段70だもんね。え、でも、まあ、普段70なんで。うん、やっぱいいっす。どうだった重いかね、ちょっと。怖くなった。怖くなった。すいません。ちょっと次回も。ちょっとマルコもね、来たんでね。試合してきてたのです。ということで、この動画が良いと思う方はグッドボタンを押します。この動画がそのよくないなと思う方はグッドボタンを押します。ということで、次回の動画でまたお会いしましょう。せーの、バイバイ。バイバイ。